ブラウザ戦国乱世、ここに開幕。大人気アクションゲーム戦国バサラの武将たちが戦国シミュレーション RPG のカードゲームになって登場。ブラウザ戦国バサラは PC のウェブブラウザ上で基本無料でプレイ可能。短い時間でプレイでき、ちょっとした時間で楽しめる。自らの拠点を発展させ、国力を蓄え、育てた強力な武将カードを使って仲間と共に天下統一を成し遂げろ。時は戦国時代、城主に就いたばかりの将軍は新しい天守閣で天下統一を企んでいた。いやー、わしもやっと一国の主になったな。これからどんどん他国を攻め込んで天下一の将軍になってやるわ。パパ頑張ってね。頑張る、パパ頑張る。殿、大変でござりまする。なんじゃ騒がしい。はっ、殿の領地でござりまするが、この拠点以外何もないでござりまする。このままでは他国から攻め込まれたら即終了でございまする。何、どうしたのパパ。いや姫、何にもない、何にも作ってない。うわ、ちょっと姫、これなんとか、なんとかしておくれよ。下打ち、え、しょうがないな。飽きません。私がブラウザ戦国バサラで教えてあげる。誰に言ってんの。ん、内政編。内政とは拠点の施設を充実させること、資源の生産量を増やしたり、城の防衛を強化したりすることである。ゲームを始めたら、まずは自分の拠点を充実させよう。何もない平地に施設を建設していこう。資源を増やすため田畑を建設し、糧の生産量を増やそう。糧を増やすことで人々を養うことができるのだ。資源は糧のほかに木、石、鉄があるので、それぞれに対応する施設を建てて、いろいろな資源を増やしていこう。施設は生産施設以外にも多数あるぞ。建設した施設はレベルアップも可能だ。レベルアップすることでも資源の生産量が増やせるぞ。施設を建設、レベルアップすることで人口を増加させ、拠点を大きくしていこう。おお、なんだ簡単じゃないか。え、ここにじゃあ施設をポンと置いてみて。あ、これいい、これ楽しいね。どうの、びっくりした。なんだお前急に。すいません、また戦で負けちゃいました。そう、おお、まあいいよいいよ。じゃあもう反撃しちゃおう、反撃。なんでもうパパせっかちなんだから。すまんすまん。うちの兵力ってどれくらいなんですか。まあ兵力っていうか、まあ兵士は、こいつだけだけどね。領地拡大編。領地を増やすことは生産量の増加、拠点の防衛強化にもつながり、戦争での足場となるとっても重要なことだ。まずは武将の獲得をしていこう。ポイントでバサラくじを引いて武将カードを獲得しよう。このポイントは施設の建設などで獲得が可能だ。武将をデッキにセットし、空き地に出陣。民兵を倒すことで領地を獲得できるぞ。出陣の際には兵士を引き連れて出陣することも可能だ。兵士作成のため剣術道場を建設し、兵士を作成していこう。さらに侍屋敷や武家屋敷を建設することで
多くの兵を作成可能になる。学問所を建設し研究することで、さまざまな兵種の兵を作成可能になるので、いろいろと試してみよう。このように武将を手に入れ、兵士を増やし、レベルの高い空き地や対人戦、砦や城を攻略していこう。よし、兵士も増強したし、出陣じゃ。よし、行くぞ。よっ。どうしたのパパ。やめて、いや、パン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 やめ、ダメ、しびれて、わざとやってんだろお前。パパ、兵士を増やすだけじゃなく、パパ自身も強くならなくちゃダメなの。どういうことじゃ。武将カードの強音感よ。ちょっと私まだしびれてるから、姫じゃない。お前はダメだろ、そういうことやったら。武将カード編。武将カードは出陣の際に必要である。武将カードにはさまざまなレアリティがあり、それぞれ強さが異なるぞ。同じ武将でもイラストの違うカードが多数登場。新規のイラストもあるぞ。敵を倒し経験値を得てレベルアップすることで強化できる。また武将カードにはスキルがあり、他のカードと合成することでそれらのスキルを強化付与できるぞ。能力の上げ方、スキルの付け方はプレイヤー次第。自分だけの武将カードを作っていこう。武将も強くした、兵士も増やした、施設も増強した。なのになぜこんなにも勝てんのじゃ。まあ、殿がデブだからじゃないですかね。そうですよ、殿がデブだからですよ。まあな、こんだけのおデブちゃんやとフットワークも重なるしな。おい、まあそれは今後の課題として、殿、他国との同盟を結びましょう。同盟？同盟編。同盟を組むことでゲームを有利に進めることができるぞ。まずは他のプレイヤーと同盟を組んでみよう。同盟を組むと、同盟ページの一言掲示板で気軽にプレイヤー同士のコミュニケーションが取れるのだ。わからないことも気軽に聞けるので、初心者の人も勇気を出して加入申請してみよう。同盟が大きくなると各同盟員の資源にボーナスがつくので、同盟に資源を寄付し同盟をレベルアップさせよう。上限人数も増えるぞ。対人戦の際、みんなで協力して戦をすることができる。仲間を増やしてゲームを有利に進めていこう。友達すら少ないわしが、女子大生と同盟を組めた。殿、羨ましゅうございます。じゃあ次はいよいよ砦の攻略ね。お願いします。いや、ほんまにお願いします。戦争編。このゲーム最大の目標はNPC 城や他同盟を配下に従え天下統一をすることだ。マップには NPC 砦が点在しており、中には有名武将が城主である城も存在するぞ。同盟員と協力して NPC 城砦を攻略すれば、得られたボーナスは全ての同盟員に分配されるのだ。他の同盟との戦争に勝てば、相手の所有する NPC 城砦を手に入れることができる。さあ、あなたも領地を発展させ、国力を蓄え、強
強力な武将カードで仲間と共に天下統一を目指そう。多くの仲間と多くのライバルと運命を共に、ブラウザ戦国バサラへいざ参る。よっしゃ、初勝利じゃ。おめでとうございます。いやいやいや、姫いい感じじゃぞ、うん、どうだ、 お主もやってみればどうだ。実はもうやってるの。え、もうね。おお、すげえ。なんだかお前ちっぽけだな。そうだな、俺なんだお前って。てなわけで、うん、私はそろそろ自分の国に帰らなくちゃ。じゃあね。え、自分の国、うちの姫じゃなかったの？まあいいか。じゃあ今からは二人で天下統一だ。何その感じ。ちょ、何その感じ。姫、お前も。出陣。